ジャン君おはよう。よいしょ。今日は日差しがちょっと強いから完全には開けられないんですけど、これでいいですか？いい。よいしょ。ワンちゃんはどうする？ワンちゃんはなでなでのがいい？じゃあもう日は浴びませんか。あ、ジャン君、山の上乗ったよ。よし、じゃあポンちゃんは連れてってあげよう。はいや、はい、どうぞ。はい、うん、いいな、そこで狭いとこに入ろうとすんだね。ジャン君、あったかいね。今日は気温がよくわからない、テレビがないから。室温は、室温は普通か、27.6。外はちょっと暑いかもね。今日は、クロケンおじさんが勝手に歌うようの、生配信の日なので、ちょうどテレビがないのをいいことにですね、完全にちょっとお掃除しようと思います。今8時半です。早起きをして掃除です。ております。お昼の時間に来てですね、生配信中に、届きましたが、その後組み立てました。そしてもう順調に見ておりますよ。このテレビ、山前のテレビでございます。なんかね、スピーカーは音響を使っています。音響懐かしいな、昔オーディオが趣味だった頃、音響もいいかななんて思っていました。そしてポンちゃんも楽しんでテレビを見ているかな。ポンちゃんは向こうの部屋にずっといました。ジャン君はテレビの前を歩くのが好きになりましたね。ここに道がありますここを通りますということで、頑張るね、頑張るね、頑張るから。はい、今ジャン君とポンちゃんで暴れてたので、カメラを取り出して撮影を始めたら終わっちゃいました。なんか向こうの方で毛づくろいしてるよ。ポンちゃん行ってごらん。はい、ジャン君、こんなもんだね。